皆さんこんにちは、ゴルフ初心者革命、動画レッスン第2弾です。はい、今日のテーマはアドレスです。はい、アドレスは、とても重要で、やっぱり、上手い人っていうのは、とてもいいアドレスをしています。その、アドレスをどのように作っていくかについて、お話ししたいと思います。基本にのっとった、いいアドレスの作り方を説明いたします。はい、まず肩幅に足を開きます。はい、まっすぐ立ってください。その時に、膝の曲げ具合ですけれども、よくこういうふうに曲がって、アドレス取っている人や、逆にピーンってなりすぎてアドレス取っている方がいますけど、どれぐらいの、膝の曲げ具合かといいますと、飛んだ時に着地して一番しっかりしっかり止まれるアドレスが、膝の曲げがいいと思います。こういうふうには止まりません。こういうふうには着地できません。逆にこういうふうにも着地できません。これぐらいですね。これぐらいの膝の曲げ具合です。はい、膝の曲げ具合が決まりましたら、次は前傾角度ですね。はい、まず体を倒していくんですけれども、まず背中にシャフトをくっつけて曲げていきます。その時にただ体を前にやってしまうと体重が前に行き過ぎてしまいます。体重が前に行き過ぎてしまいます。この体を前にやると同時にお尻は後ろに下がってきます。お尻は後ろです。上半身は前で、お尻は後ろ。それを同時にやるとこんな感じです。もう一度いきます。上半身は前ですね、お尻は後ろです。はい、目線ですけれども、次に目線、ボールが下にあるんで、ボールをそのまま見ようと思うとこういう形になってしまいます。ではなくて、一回遠くを見て目線だけ下に落とします。遠くを見て目線だけ下です。はい、続きまして手の位置ですね。はい、まず膝前傾角度、続きまして手の位置です。手の位置はプランプランとさせて、ここが一番手がスムーズに、スイング上でスムーズに通るところです。ここが一番手が通りやすい場所ですね。なのでこういうふうに、ここが一番手がいいところです。ここではなく、ここではなく、ここです。真正面からですけれども、真正面からのアドレスは、先ほどのように肩幅に足を開いて、前傾角度、その次に、グリップですけれども、グリップ、手の位置は左の、足の付け根、この辺ですね。足の付け根、ここではなく、逆にここではなく足の付け根です。で、肩は若干右肩、左肩上がりです。こっちですね。こんな感じです。以上が、正しいアドレスの作り方です。それではまず一緒にアドレスを作りたいと思います。はい、まず肩幅に足を開いて、
開いてください。肩幅に足を開いて、で前傾ですね。前傾を、はい、OK です。はい、もう一回まっすぐ、はい、前傾ですね。はい、OK です。はい、いいですね。はい、次に手です。はい、手をブランブランさせて、そこで、はい、はい、はい、目線はまず最初は手を抜いて目線だけ下。はい、 OK です。はい、次真正面。はい、足を開いてちょっとジャンプしてください。はい、はい、OK です。はい、まず前傾を入ってブラーンブラーンさせて、はい、はい、OK です。はい、以上が、正しいアドレスの作り方です。続きまして、次回は、次回、ゴルフ初心者革命は、スイングにおいての体の動きを説明したいと思います。それでは皆さん、今日のテーマのアドレスを頑張って練習してみてください。お願いします。